メンチカツを揚げたいと思います。メンチカツ。サクッと食感のメンチカツ。メンチドミートカットレット。柔らかくさっぱりとした味わい。揚げるだけでまるで手作りの味。3分半です。170度。3分半。こうたまだ、これ。大変だ、これ。どうしましょう。
初めてのメンチカツ、くっつきっぱなしで大変でした。揚げたてメンチカツいただきます。揚げたては美味しい。サクサクしてる。サクサクしてる。これは揚げたて美味しいですね。揚げたて美味しい。肉がジューシー。玉ねぎと肉、ジューシーです。